バリトゥンワールドバリスティックキックベース。よいしょ。寂しいな。アホや。調子いい。アホや。調子いいわ今日。ちゃんとやったね。今日調子いいわ。今回はですね。2023年の一大トレンドといえば、はい、世界中が熱狂した WBC でございますよ。はい、すごかったね。はい、まあ、侍ジャパンの皆さんの活躍が、まあ、記憶に新しいですけれども、うん、僕たちも負けてはねいられないということで、そうだね、対抗心のりと張り合ってる。負けるやん。いや、まあちょっとでも世界を目指すという上で、ね、はい、僕らも世界を目指してワールドバリスティックキックベース、つまり WBK を開催し、感動と興奮を届けたいということで、今回特別に僕たちと世界一をかけて戦う最強の、うるさいじゃん。あ、もう世界一になるの次の戦いは。なんと来ていただいてます。マジ世界一。マジ世界一です。忙しいんじゃない？ LA とかにいるんじゃないの？いや、でも今回バリスティックさんということで特別に。シーズン中ですよね、うん、え、さっきホームラン打ってたよ。え、でも来てんの？直接ここに。マジで？マジで？そうでしょ。えぐ。それでは皆さんどうぞ。すごい。うわー。なんかすごい。あれ僕たちチョイマネジャパンです。よろしくお願いします。お願いします。ありがとうございます。お願いします。お願いします。皆さんお願いします。いや、あれヌートバーや。絶対ヌートバーや。気になる選手とかいますか？さっきそれこそ、その始まる前にトイレ行ったら後ろからダルビッシュさん来て、スーパースターおるやんと思って。あ、本当だ。日本代表最年長カルビッシュ優です。カルビッシュ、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 やー、あのシーンのね、めちゃくちゃ似てます。グローブも緑や。似てる。トイレでお会いして、ね、あんま言うな、そんなスーパースターがおったからさ、いや、びっくりするよ。びっくりしたから。ダルビッシュさんってそんなもっと大きいイメージあったんですけど。確かに意外とこんなもんす。こんなもんじゃない。こんなもんじゃない。スライダーってどうやって握ってんの？スライダーこうです。親指ちょっと上気味で握ってます。知ってる。ちゃんと知ってる。本物だ。え、ダルビッシュさんじゃん。あ、ちょっと、カルビッシュさんか。カルビッシュさん。あ、ちゃんとユニフォームの後ろもちゃんと C になってる。なってますね。あ、本当だ。カルビッシュ。本当にカルビッシュになってる。次、確かに気になる選手とか。ミク。やっぱちょっとあの後ろの25番、岡本選手ですよね、あれ。お、まあ、確かに。そうですよね。今も活躍されてますよ。結構なんか顔色、大丈夫ですか？あれ？最高です。あ、そうですね。最後のインタビューで。岡本選手の。本当に最高ですけど。あ、そういうのあるの？最高です。そう、最高言わないのよね。あれ、お名前は？最高です。岡本太郎さんだったね。あ、もう帰ってくる。ほんまに岡本だよ。本物だわ、多分。あれ絶対本物だ。あの感じね。まあ、どんどん。いや、僕あのホークス大好きなんですよ。なんで、ちょっとあの足早い、あの方かな。気になってた、気になってた。スピードスターなんです。シュート、ウキョンです。僕は一切小道具とかないので、はい、もうスライディングできるとこあればずっとスライディングなるほど。おもろ。いや、でも周東さんってマジでスライディングうまいっすよ。めっちゃだよ。あ、いいですか？それってできるんですか？ちょっと見たいです。もういいですか？いいですか？確かに欲しい。誰かキャッチャーやってくれればホームベースに。あ、バックホーム来る感じ。バックホーム。ああ、スライディングじゃなくて滑りに行ったじゃないよ、絶対。足の角度完璧やったよ。確かに。そんな似てんねやっぱ。似てる。似てた。あの曲げ方はシュートさんです。あれ、優しい。シュートさんだ。ただ一人だけズボンのラインの太さ。ちょっとね、気になるよ。白の色味もちょっとモノマネなんで。ああ、ちょっとだけ。色味が。宗と友達なんですけど。そっか。村上。え？え？どっち？え、呼んだの？今日来てるけど、なんかこの間ちっちゃくなって。ちっちゃあれ、ちっちゃ、ね、2人もね、あったことある。え、こんなんでした喋るとき俺ね。え、一回ちょっと並んでみた。確かに一回並んでみた。リキヤ全然見上げる。一緒やん。全然一緒やん。同じやん。全然一緒やん。目線真っ直ぐやん。この間俺こうやって喋ってたやん。まず自己紹介。あ、自己紹介やん。あ、いいですか。確かに。村人様。村上じゃないよね。ただの一般人。一般人だよ。顔はちょっと似てるかも。ちょっと顔だけここまで成し上がっ
のし上がってそんなにやばい。もう3名一気に出てもらって。早いです。もう今絶好調。絶好調のね。絶好調。吉田さん。絶対ティカですね、あれ。俺はティカですね。フルスイングがね。あら。腰似てるな。ティカっぽい。おお。吉田マネタカと言います。マネタカ。じゃあレンソックス。やっぱ似てんだ。似てますね。似てんだ。さあ続いては。曲？もうちょっと行きましょうか。翔平。多少不翔平ですけど。ちょっとね。ちょっとなんか緩んでんじゃないですか。ちょっとに翔平です。ちょっとに翔平。ちょっとに翔平。本当怒られますよ。体重は同じだけあるんで。20センチほど足りないんですけど。なるほど。その分をその分を。なるほど。ちなみにスイングとかそういうのは。スイングはまあ一応。おお。ああ。ああ。阪神戦の時だっけ。阪神戦の特大ホームラン。お願いします。お願いします。当ててホームランのね。じゃあ早速やっていきましょうか。やりましょう。じゃあそろそろ。ちょい。いいでしょもう。ちょい。だってもう。ちょい。やったもん最初これ。No My name is ヌートバー。No。ヌートバー。私ジャパニーズネームあるね。私のジャパニーズネームはタッチャンだ。タッチャンだ。すごい。タッチャン今日のために書いてくれたんですか。そうですよ。タッチャンだよ。日本大好き。最後大好き。まあということでね、今回バリスティックボーイズ VS ちょいマネージャパンの皆さんと、キックベース最強対決をやっていきたいと思います。改めてよろしくお願いします。お願いします。お願いします。世界一音まずはウォーミングアップ、かっ飛ばせホームラン競争。よいしょ。いや強いな。いや強いで、ホームランやばいんじゃない。やばい、多分やばい。強打者しかいない。強打者揃ってますからね。まあ、ということで、はい、順番に全力でキックをしまして、はい、その飛距離を測って最終的に各メンバーのその飛距離の結果を足して総合的に遠くまで飛ばしたチームの勝ちというゲームを。分かりやすいじゃん。やりたいと思います、はい、まずは先攻後攻を決めるじゃんけんなんですけども、あら、じゃあうちからは日高を。おお。じゃあノートバ。ノートバ指名。ノートバ。ノートバ。じゃんけんしましょうか。行きましょう。最初はグーじゃんけんぽい。よっしゃー。あのー完璧や。それめっちゃ強いやん。じゃあ先行行きましょうか。先行行きましょうか。先行行っちゃおうぜ。ではまず先行のバリチームということで、誰から行きましょうか。待って待って、もう先発。先発やばい。あれもピッチャーカルさん。カルさん軽いしやん。あれいいじゃん。あやばい。あ似てる。うまいな。いやあれあれで投げられたらちょっとダメだよね。ちょっとねこっちもどうしますか。誰から行きましょう。マジ何も決めてなかったですよね。そうだね。確かに一発目のドカンとも兄貴行っちゃっていいんじゃない。行っちゃいますか。じゃあ一番行こうか。ホームラン行っちゃって。ホームラン行っちゃいますよ。はい。あ、ちゃん、俺のちゃん。帽子かぶってんやん。逆。うちのエースなんで。よっしゃ。これ。ホームラン競争だからね。お、構えてますね。飛ばすだけ飛ばした方がいいんだよね。タレミして似てんな。わー、やばい。あー、おー、いいよ。おー、おー、すげえ。結構飛んだんちゃう、これ。結構行ったなー。行ったよ。まあまあ、こう。来たね。結構来たね。結構来たね。バウンドしてくる。あ、スライダー。ちょっと違った。スライダー、スライダーやった。抜けた。あの。回転もかかってた。スタートって言ってから投げてもらってもいいですか。ああ、伏せだ。ボークだ。ボークです。ブーブーボーク。プレーをしてない。プレーしてない。不正カル、不正カル。喋り方も似てる、やっぱ。ブー。リュウタ君の記録は30m。30m。いいんじゃない。いいよいいよ。いいよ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 。じゃあ次クイズ。うちのエースが。うちのエースが選抜。深堀カルさんとバチバチですよ。 あついに。おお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 お
あ、やばい。ヌートバーじゃないか。ノートバーだから。ノートバーだから。あ、オッケーです、オッケーです。それやばい。ノートバーからね。蹴って、それがゴールだった場合は、ノーカウントで。なるほど。ちゃんと、フライというか。飛ばなきゃいけないんだね。飛ばしての記録になります。じゃあ、それではノートバーさんのキック、よーい。うわ、優しいボール。おお、飛んだ。おお、飛んだね。おお、いいとこ行った。飛んだな。さすが。さすがやな。ノートバーさんの記録は 25.4 メーター。